皆さん、ハロハロ、ゆうゆだす。このベストだもんね、しっかり聞いてくれてますか？これを聞けば、ゆうゆのことがもろ分かっちゃうというデビュー3周年記念版なんですよ、まさに。だから私の好きなあの曲、この曲を皆さんと一緒に聴きながら、いろんなね、思い出や他じゃ聞けないようなお話もたっぷりまぶして、お話ししてみたいと思いますです。お相手はもちろんあなたのゆうゆだもんね。ではでは、まずはご挨拶代わりにこの曲をどうぞ。デビュー曲の天使のボディーガード、今だから言っちゃいますけれども、この曲は私が知らない間に決まってたデビュー曲で、どうやらね後ろ指刺され組でブラジルに行った時に、決まってたらしいんですけども、前からソロデビューってすごくしたかったんですけどもね、こう突然なんかやってくると変な感じだったしね、一人でやっていけるかななんて不安だらけで、いやでもこの曲にはね私の後ろに3人のおにゃんこがついていてくれてね、でも他のみんなは一人でデビューなのに私のために悪いなとか思いつつね、おにゃんこの延長って感じで安心して、できました。みんなも知ってると思いますけども、この歌はね出だしがすごく高いんで難しいんですよ。
だから未だに一番外してるって感じで、ラジオの登録なんかでも、まあもうおてーとかこんなになっちゃって恥ずかしいですね。でも、天使って言葉は入ってるし、ありがちなアイドルのデビュー曲っぽくて、私は大好きですね。と思ったらデッキで待ってて、気づかれないように夜明けのフェリー乗り場、友達あっての手紙ポストに、日焼けがお土産ね、ママにはうまく伝えて、指切りしてね、その木だけじゃ愛と呼ぶに1ミリ不足。 Please catch my dreaming、 二人でたどり着くの、もぎたての I love you バッグに詰め込んで。 Please catch my dreaming、 だからねタフじゃなきゃね、力向いた瞬間に愛の火立てをお見舞い。
マイナスサンド C は、初めてのソロビデオボンジョルノユーユのイタリアパックツアーの中にも入ってる歌なんですけども、この2曲もなかなか思い出深いものなんですよ。いや何にしろね、初めて一人で行く海外旅行で、おまけに初めての写真集と、ビデオの撮影という初めて尽くしだったんですよ。いや17時間もかけて行ったイタリアなんですけども、私はもう本当に好きになりましたね。何しろ食べ物が美味しくて、からし味のスパゲッティがもう最高でね。ユイはもう3キロ太ってしまいました。いやそれに男の人がもうすごくかっこよくって、ベニスで乗ったねゴンドラのお兄さんがすごく印象的でした。私骸骨人あんま好きじゃないんですけども、このお兄さんは特別、でしたね。ユイはねだからベニスが一番好きになっちゃいました。それにサンジェミニアーノっていう古い街もロマンチックですごく良かったです。ビデオで見てもらえばわかると思うんですけども、昔の映画の中に出てくるようなね建物だらけでとっても神秘的な感じでね、まさに美術の本の世界でしたよ。そしてなんといってもイタリアで楽しかったのはお買い物。ヴィトンや化粧品とかねいっぱい買い込んでしまいました。帰りの成田の税関通るのが本当心配だったんですけども、今度はねぜひスイスなんかに行ってみたいと思ってるんですけども、そしてスイスでユウユはハイジになってみたいです。スタッフの人そういうお仕事を一つよろしく。見てごらん。
ランクを卒業して、初めての曲だったんですけども、チェッカーズの正春さんが出来入れて作ってくれたんですよ。かっこよくていいですよ。もうテープを持った時から耳に焼き付いちゃいました。あのリズムが。後で聞いたんですけどもね、スカビートって言うんだって。つっちゃつっちゃつっちゃスカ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 とかいうやつね。この歌それまでの悠々っぽくなくって、振り付けもね、すごく難しくって、もう体力がいるんですよ。もうぜいぜいもんでいつも息切れしちゃって大変でした。いや、初めて歌った火曜ビンビンハウスなんてもう大緊張大会。もう最後までやっとって感じで、歌ったけどね。だからラジオのね、公開なんかでもごくよく歌うとしたら、この25セントの満月はね、パスして楽な秘密のクロール、を歌っちゃうっていう感じでね。とっても好きな曲なんですけども、やっぱ苦しいから外してしまうんです。ごめんなさいね。それにこの曲で忘れられないのは、なんといってもジャケットです。悠々爆弾が爆発って感じでね、真っ黒になってものすごいものがあったんですよね。でもね、三宅裕司さんとか業界人の人にはとても受けの良かった曲なんですよ。
私の大好きな曲、そう、ウレを噛んでた。おいおいおい、そうでなくて、爪を噛んでたです。この曲もね、語るには涙、涙しかありません。本当にね、なぜか泣ける曲なんですよ、ゆゆにとって。この間もね、ビデオで、僕ら元気な夕印を見たんですけども、またもらい泣きしちゃいましたけども。2回目のコンサートではね、ピアノの弾き語りもやったし、いやでもなんといってもこの曲は詩が泣かせてくれますね。102回キスしたのにとかね、1万回抱き合ったのにとか、もうなんかこうジーンときちゃいますね。まだゆゆにはね、こういう経験はないんですけども、ハーレクインロマンスっぽい世界が目にね、浮かんじゃいますね。ゆゆもあんな恋愛してみたいんですよ、密かにこう見えても。いやでも別れは嫌ですけどもね。いいですか皆さん、ウリを噛んでたじゃありませんよ、爪を噛んでたですよ。くれぐれも間違いないように。Thank you.
コンサートはね、自分でやっててももうどうなるかって感じで、もうすごく大変だったんですよ。いろんなプレッシャーとね、胃を壊したりね、ゆうゆう入院事件が重なって、不安不安のもう嵐でした。それにね、一人で17曲も歌ったことないしね、普段歌うことのないフルコーラスでしょ。もうその上着替え大会みたいな衣装チェンジの山で、ほんと元気印する自信なかったんですよ。いやでもね、あんなにすごいお客さんの前で、やったことだしね、やり終えた時にはもう最高嬉しくて感激しました。でも 100% ね、元気でできていればと思うとね、ちょっと悔しかったですけども。そんで私はね、目がいいから会場でも後ろの方のみんなの顔はよーく見えます。結構なんか余裕もんでしょ。前の方はもちろんじっくり、みんなの顔とかチェックしてますよ。前の子がね、涙ぐんでいてくれたりするとなんかこっちももらい泣きって感じで大変です。全く好きな左胸あたり、こんなにゆったりした曲をね、ゆうゆう自身歌えるのかなとかすごく不安だったんですよ。だってね、今まで跳ねてる曲ばっかしだったし、その方が本当私っぽいとか思ってたし、スローな曲はね LP だけだって思ってたからね。いやでもね、レコーディングをしているうちにね、
おやおやとかいう感じでなんかどんどん好きになっちゃって、歌ってるだけでこの別れのシーンとかね目に浮かんできちゃって、ジーンとくるでしょ。なんかこうなんか思い込みが入るんですよ、こういう曲って。涙とかなんか出てきちゃってね。まあこの曲は新しい岩井ちゃんの一面をなんていう感じの一枚ですね。まあ二十歳も近かったしね、大人の猶予にって変身を試みたわけです。でもこんなしんみりした曲なのにね、コンサートだとへーたり胸あたりピッピピヒャーピッピピキャーとかね、ファンの皆さんが合唱したりね、なんか笛吹いたり、こういうノリになるわけなんですよ、これが。ここでゆうゆからのお願いなんですけれども、本当一度でいいですから、この曲を静かに歌わせてもらいたいんですよ。ピッピピヒャーピッピピヒャーとかやらずになんか歌いたくて、そこのとこ皆さん一つどうかよろしくお願いしますです。口づけを待ってたのに外すなんて、あなたは車のミラーを斜めに傾け、ああ夕日を私にぶつけて、小さくウインク一つついてゆけない、あなた子供でついてゆけない、大人でアンバランスお手上げ、ついてゆけない、もう少し男になってよ、頑張れマイボーイベも、表情の駆け引きさえ効き目なしね、どういうつもりでいるのかとんとわからない、ああお願い恋人希望のハートを邪魔にしないで、ついてゆきたい、夜になってもついてゆきたい、黄色のゆうゆって感じの歌ですよね、このついていけないって、タラッタラッタラッタついていけないとか、こういう感じでね、歌いやすさも 100% だし、でもこういう曲カラオケ屋に置いてくれるとね、ゆうゆう行って絶対歌っちゃうんですけどもね、なぜかゆうゆうの曲ってカラオケ屋さんにないですよね。みんなも歌いたくありませんか？あ、だったらさ、ゆうゆうの歌をカラオケ屋で歌う会っていうのを作って、ゆうゆうの歌のカラオケ運動やりませんか？ねえねえねえ、やろうよ。そんじゃ、ラストの曲となりました。ラストといえば、そう、あれで決まりだよね。マグネットマジック。
初めはそんなにピンとこなかったんですけれども、コンサートでみんなの顔を見ながら歌ってると本当、いい曲だなとか、思って、本当私大好きな曲です。なぜかね、目から涙がツツツとか、出てきちゃうんですよ。いつも応援してくれる皆さんに感謝の気持ちと、これからもよろしくの気持ちを込めて、みんなの心にマグネットしてみたいと思います。
かがでしたか？楽しいおしゃべりと歌で綴った初めてのベストアルバム、ベストだもんね。いやまあね、3年目を迎えてゆうゆうとしてはこれからお仕事ではね、まず山田邦子さんみたくおしゃべりが上手くなりたいですね。ラジオとかテレビとかでもね、司会ができるようになれたらいいなとか思ってます。他に演技力の方もつけていきたいと思ってます。もちろん歌もコンサートも忘れてません。ファンのみんなといつまでも一緒に楽しみたいと思ってます。プライベートではね、やっぱしお料理ですね。肉じゃがやきんぴらなどお袋の味をどんどん覚えていきたいと思ってます。それからちょっぴり夜遊びなんかもしてみたいですね。カラオケとか、まあこんなやつですが、これからもマイペースで、本当に頑張っていきますので、皆さん一つ応援よろしくお願いしますだす。